スポーツマンタイプでおしゃれさん本当によろしいのですか。なるほど、あなたの人となりを把握いたしました。別に好きで話してるわけじゃないわ。ただちょっと用事があっただけ。昨日妹がマヤが帰ってきたわ。お兄、背が伸びたね。まあ結構伸びたのに。さあもういいでしょマヤ、行きましょ。ただいま、お兄。あー、むむむ。どうやらこのお方、幼なじみの姉妹と疎遠になってしまわれているご様子。先輩、あなたに天使の祝福がありますように。具体的には、明日の朝あたりに。ここからが。私の腕の見せ所です。ターゲットの名前は福徳浩大。今まで異性と付き合った経験なし、優柔不断な典型的草食系男子と。まったくどうしようもない人間ですね。でもそんなあなた様をこのエリート天使である私が幸せにして差し上げます。これまでの練習の成果で今の私は百発百中。先輩のような失態は犯しませんよ。あれは悪魔学校の生徒？もしかして同じターゲットを狙っているのですか？はいはい、女神様です。もしもし、エコロです。あ、エコロちゃん、どように調整されているはずではなかった。この時期に悪魔学校の生徒が地上にいるということは十中八九保証だわ。ちなみにエコロちゃん保証だった。こうなればあの悪魔より先にターゲットに矢を。ってもう槍を構えてる。10、いや、よし、いけー！って、うわ！
私はとんでもないことをしてしまいました。悪魔は逃げたようですね。はぁ、いくら先輩でも抜け駆けは許しませんわ。宝大先輩と付き合うのはこの私です。落ち着いて聞いてください。宝大様、彼女たちは宝大様の体からあふれる魅惑のボケオーラによってメロメロ状態になっているのです。目を凝らしてみてください。今の宝大様なら女の子に弱点なあ、もう何をほうけていますか。敏感な場所を狙いすまし撃つのです。フェロモンショットです。さあ、相手を見つけてあふれるフェロモンでズズーンと撃ってください。それは私が説明いたします。やはり私が見えるようですね。今のあなた、宝大様は眼力が強化され普段見えないものが見えるようになっているのです。私はエコロ、人間に愛を運ぶキューピッド、つまりは天使です。まあ見習いなんですが。モテすぎ？ああ、それは私の先輩天使の仕業ですね。先輩はやればできるお方ですのに、ちょっとうっかり屋さんのところがありますので、あの時はせっかく私が人間界まで降りてきてフォローしてあげたのに、その後の補修でまたやらかしちゃうから未だにあんな罰を。先輩は本当に私がいないとダメダメさんで。ご本、失礼いたしました。私たち天使学校3年生の卒業試験は女神様から指定された人間にモテ期を与えることなのです。私の担当は宝大様でしたので、あなたに愛の矢を放つ悪魔からの妨害がありまして、誤って超強力なチャージショットを打ち込んでしまったのです。通常一度のモテキだったチャージショットの威力は通
モテ期が今日というたった一日にギュギュッと凝縮されている状態なのです。今日の太陽が完全に沈んでしまう前に本命の女性に告白を成功させて両思いにならなければ、明日からは異性だけではなく同性、果ては動物からも恋愛感情を持たれることは一生ありえません。なんと薄い反応でした。これが草食系というものなのでしょうか。もっとギターを持ってください。違います、エリート天使である私に失敗などあるはずありません。悪魔、そう、すべては悪魔のせいなんです。その通りです。人間にしては物分かりがいいですね。では早速私に高台様が思いを寄せる人を教えください。ということは、かつてはいたということですね。エリート天使の私が見極めて差し上げます。
どうしましたか？
ですか？お腹でも痛いんですか？どうしましたか？お腹でも痛いんですか？どうしましたか？お腹でも痛いんですか？
じゃない。先輩に注意してください。ご安心を。私の姿は宝台様にしか見えないようになっておりますので。まあそのようなものです。分かったなら運命の相手を求めて宝台をうろつきましょう。今さら何を言っていますか。女の子を昇天させて回るのですから、やることは不審者そのものですよ。納得していただけたようですね。それでは出発です。ターゲットは、よっしゃー。
大丈夫ですよ。統計によれば運命の相手は学生時代に出会うのが 50% と最も多いのです。待ちなさい三田さん。邪魔邪魔ドッグのです。そこのあなた、道を開けなさい。ねえ、放題、驚かずに聞いてほしいんだけど、私たちの家は代々悪魔ハンターをやっている家系なの。私ももちろんマヤも悪魔ハンターなの。なるほど。噂には聞いたことがあります。そういった才能を持って生まれ、それを生業とする人間の一族が稀にあると。フェロモンが血筋の力なのでしょう。私の姿までは見えていないようですが、人間にしてはなかなかの力を持っているようですね。悪魔ハンターは危険な仕事。普通の人たちを巻き込むわけにはいかないわ。うちのしきたり、本家で修行してた。家族以外との連絡も禁止。教えられなくてごめんね。それは、あなたに悪魔ハンターのこと嗅ぎ回られたくなかったの。悪魔が見えるってことは悪魔ハンターの素質があるのかもしれないわね。え、放題、今日一日私たちを手伝ってみない？そしたらゆくゆくは一緒におしどり悪魔ハンターとして。え、手伝ってくれないの？この後に及んで何をひよっているのですか。お二人に嫌われていたわけではなかったのでしょ。先ほどはああ言いましたが、運命を自分以外の手で決められて、あなたは満足しますか。胸に手を当てて考えてみてください。
ですか。もういい、もう知らない。放題なんてどっか行っちゃえ。しのぶちゃん、ま、お兄、困ったことあったら言って。じゃあね。放題様、ここはズバッと覚悟を決めて運命を自分の手で選び取るのです。ルートを選んでください。マヤ様にするに、マヤ様に分かりました。それがあなたの意思ならば。セーブしますね。
あれ？放題じゃん。珍しいな、購買に顔出すなんて。知り合いなのですか？ああ、そのことですか。言い忘れてましたが、普通の人の中にもモテオーラが効かない人はいるんですよ。個人差もありますが、例えば宝大様のことを心底嫌っていたり、他に強く思っている人がいる方には効かないこともあります。さっきからブツブツ言ってどうしたんだ。僕の尊敬する先輩みたいでちょっとかっこいいぞ。先輩も一時期なんかやたら独り言が多かったんだよな。この方もその先輩とやらもちょっと残念な方のようですね。で、何？なんか買ってくれんの？いらっしゃい。何にするんだ？はっきりしろよな。冷やかしなら帰ってくれよな。はっきりしろよな。冷やかしなら帰ってくれよな。募金しろよな。はいだー。あれ、放題また来たんだ。お、さすが放題、よく気づいたな。ないだろ。このギターは僕の魂なんだ。買い替えたりなんかするわけないだろ。ふん、ま、いらっしゃい。何にするんだ。募金してってよ。はいだー。募金サンキューな。うちはベース。どぎきの悪いこと言うなよな。僕たちはまどかはもともとうちにはドラムのメイムがいたから。まどかがボロ負けして、彼女のベースなかなかいいリズム。今のラブハーツはベストメンバーだぜ。また来。何にするんだ。また来てくれよな。セーブしますね。目的地を目指しましょう。
ません、宝台様。やるべきことは決まり、はい、要は宝台様がガーに心の壁などものともしない。幸中の幸いなことに、今あふれるフェロモンで女の子たち、私だって嫌ですよ。しかし今は、はい、待つだめ。都会もんがそんなに偉いだめか。結論、そうね、高速違反者には体罰、特に恋の高速違反は見逃せないわ。罰としてグランド100周した後、好きって言いなさい。先輩ずるいです。いえ、これは悪魔の槍。こいつらに悪魔の槍をプープーとぶっ刺してやったのです。悪魔がいたずらするのは当然の義務なのです。そんなこともわからないなんて頭悪い人間ですね。いえ、悪魔の槍は、悪魔の槍に貫かれた人はダークパワーに汚染され、つい本当のことなのですから仕方ないじゃないですか。さあ、好きというまで殴り続けるわよ。私もぶっちゃいますよ。ダメ、
セーブしますね。お、砲台も暇だね。え、募金してくれるの？サンキュー。毎度ありがとう。お、見てくれたんだ。サンキューな。あの衣装はアリサが作ったんだね。キーボードの腕はいまいちだけど、衣装作りは抜群なんだ。まあ、隙を見せると僕の髪をモフモフしようとする変な癖があるんだけど。また近いうちにライブするから、その時の衣装も楽しみにしてくれよな。また来てくれたんだ。サンキュー。また来てくれよな。行き先を選んでください。生徒会からのお知らせです。校内にお手すりの男子
放題。何？用がないなら私行くから。何よ今さら。天使様は関係ないでしょ。それに本当に理由は私なのかしら。マヤは私の可愛い妹よ。泣かせたりしたら承知しないんだから。あなたのそういうところ、もういいわ。マヤなら体育館裏にいるはずよ。じゃあね、放題。
設置してた悪魔を捕まえるベタベタシート。あーうわー黙っててください。それ以上は NC です。これ悪魔まっしぐらペビグリーチャムトップハンター推奨。苦しい。助けて。
私ポーニー感謝。ポーニー頑張って。ポーニーいけそう、助けて。頑張る。ポーニー釣りそう。ベタベタ。物騒なのもある。今は使わない。いたずらは悪魔見習いにとってのテスト。でも今はテストの時期じゃないから、補習し、でも意外とせっかちさんですね。
あそこです。くすぐった。暴れるな。
丈夫、大丈夫。ごめん、なんでもない。セーブしますね。治療できるの？この辺、
少し痛いかも。そんな感じ。怒るよ。いいかも。そんな感じ。問題。そこ禁止。正解。スーパー放題くんだぞ。怒るよ。ありがとう。お兄その調子。お兄ゆっくりさすって。これはなかなか。お兄くすぐったいよ。これはなかなか痛いの飛んでく。これはなかなか。ここはもう大丈夫。このあたり少し打ったかも。そこ禁止。すごく上手。お兄真面目にやって。問題。マヤさんは今コリコリです。正解。スーパー放題くんを想定。そんな感じ。問題。マヤさんの自慢の場所は。怒るよ。お兄頑張って。ここもさすって。すぐったいよ。お兄優しい。お兄くすぐったいよ。ここはバッチリ治療完了。最後にここ結構すったかも。いいかも。そこ違う。問題。正解。スーパー放題くんを贈呈。ありがとう。はひゃ。むう。問題。マヤさんのチャームポイントは。お兄絶好調。優しくさすれば治療完了。飛んでく。お兄優しい。うん力抜ける。お兄優しい。お兄は治療のエキスパート。優しいね。昔から変わってない。お兄なんだかいい雰囲気で。あんまり自信はないけど普通だと思う。また今度ね。あ、私の電話。お兄とにかく。え、その声。怪我って。そう、ありがとう。どうしたの。私探してくる。
あれを。ヘルプヘルプ、しのぶちゃんが見つからないよ。お兄ちゃんも。くれたおかげで渡米のための軍資金がたまったんだ。放題にはいくら感謝してもし足りないぜ。うん、ぼそれでなんだけど、放題にはラブハーツの専属マネージャーとして一緒に来てもらいたいんだ。僕、放題とならうまくやっていける気がするんだ。僕たちと一緒にラブハーツの歌でアメリカンドリームを掴んでみないか。おお、そっか、やっぱお前すっげえいいやつだな。よーし、レンは急げだ。今すぐ荷物をまとめてくれ。おお、待ってろよアメリカ、いや世界、ドリーム掴んでみせるぜ。みんな来てくれてサンキューだ。今日はラブハーツの記念すべきワールドツアー初日、目いっぱい楽しんでくれよな。最初の曲は僕たちを支えてくれたある人に捧げるぜ。うわー、僕たちの曲を聴け。掴んでみせるぜアメリカンドリーム。高等学校3年 A 組担任、栗林玲奈だ。桜崎第三校、
らっしゃい。これでいいのか。ありがとな。これでいいのか。何にするんだ。ありがとな。これでいいのか。ありがとな。これでいいのか。ありがとな。また来てくれよな。セーブしますね。Oh,
まだ。Thank you.
いいじゃない、なかなかうまいぞ。この調子でどんどんいきましょう。しのぶちゃん、放題。お兄、二人とも気をつけて、そこに悪魔がいるわ。気づかれたって、あんたら邪魔な悪魔ハンターはここらで始末しとこうと思ったのですが、これはやり知らないです。クラナは悪魔ですし、やりすぎ。でもでも、そうしないと。
しれっと恥ずかしいセリフ言わないで。どうしてたわよバカ。そこうるっ、はい、仕方ないじゃない。怒ったマヤは私でも止められないのよ。どういった自動はい、ごめんなさい、すみませんでした。黙ってまいります。手当たり次第愛想振りまく八方美人だからよ。やっぱり二人とも。あれどうしたんですか人間。ちょっと宝代様、忍様と幼馴染アピールしてる場合ではあります。綾様、あの悪魔を連れて行っちゃいましたよ。ちょっと宝代、まだ話が。
すごいよ。何度すごいよ。よく耐えました。感動です。ねえ、ホダイ。そっか、やっさっき恥ずかしいところで見られて。マヤはね、一族の中でも飛び抜けて優秀な悪魔ハンターとしての才能がある。それに比べて私の力は弱い。だからマヤだけが本家で修行を受けた。それでも私はマヤにとっての頼れるお姉ちゃんでいたかった。あの子は私が頑張れば頑張るほど私をダメな姉を支えようとして、もっと自分の心に嘘をついて私を立てようとしてくれる。私はあの子に無理をしてほしくない。マヤはあなたのこと大好きだから。そこは見えでも胸張ってかっこいいこと言っておきなさい。ついでにさっきの私の電話番号しのぶねーさんって登録して。冗談よ。あんたって昔から弟みたいだったから一回行ってみたかっただけ。じゃあ私行くね。バイバイ東大。バイバイ。セーブしますね。出ません。
最高ですよ。諦めます。体力がどうですか。ですし、
様とまで仲良くなってしまうとは。マヤ様はとんでもない大物なのかも。あ、そうそう、こっちの釣られてる人間と伝え忘れていたのティ。一度悪魔の槍が刺さった女の子たちはダークパワーの影響がしばらく残るディー。別にクロナが帰るからって元に戻ったりはしないんで、あとはよろしくディー。あの悪魔、とんでもない置き土産を残していきましたね。今まで通りダークパワーに操られた女の子がいたら、ゴーダイ様が元に戻して差し上げるしかないようです。待ってて、オーニー。今、降ろす。大丈夫？ごめんね。説明したらいたずらにならない。スタンプもらえる保証なかった。それにお兄は優しいから許してくれるって思ったから。私悪い子？今ならガーディアンを打ち破れるかもしれません。ゴーダイ様、ドキドキフィールドを展開します。今こそ思いの丈をぶつけるのです。大丈夫です。今のお二人の関係ならばきっとガーディアンを突破できるはずです。力、私には通用しない。そんな、ガーディアンがパワーアップしています。一度受けた技は悪魔ハンターには効かない。私のことが見えているのですか？見えてないと思ってたの？私とゴーダイ様の会話も丸聞こえ。何がどうなってるのかはわからないけど、ホーニーが天使の矢の力使ってモテモテなのは知ってる。天使の矢は運命の恋人同士を結びつけるための力。私なんかに使っちゃ、ホーニーの運命の恋人はしのぶちゃんだから。何を言っているのですか？本家の先制術師が占った。お兄はしのぶちゃんと結ばれる運命。お兄とくっついたしのぶちゃんは私なんかよりずっとずっとすごい悪魔ハンターになって幸せになる。私が本家に行って、しのぶちゃんがこの町に残ったのは、それが理由。しのぶちゃんも知らないこと。幸せな未来でも、自分の未来は知らない方がいいから。本当は、お兄にも教えるつもりなかった。うちじゃない。今のホーニーはきっと大きすぎる天使の力でおかしくなってる。訪れるべき運命がねじ曲がってしまってるの。間違った天使の力に惑わされちゃダメ。しのぶちゃんならホーニーの告白絶対に断ったりしない。だってしのぶちゃんはお兄のこと好きだから。告
告白。頑張ってね。待ってください、高台様には時間が。姉の幸せを願い、運命を信じる気持ち、それこそがマヤ様のガーディアン、心の壁の正体だったのですね。そうですと言ったら、あなたはどうしますか？目指しましょう。
しのぶちゃんは？マヤ様、今の宝大様は暴走した天使の矢の影響で今日中に告白しなければ一生彼女ができない体質となっているのです。なら早くしのぶちゃんのところへ。でもお兄はしのぶちゃんと結ばれる運命。他人が決めていい運命なんてありません。仮にあったとしてもそんなものにどんな価値がありますか。宝大様は選びます。違う、私は信じない。あなたはお兄をたぶらかすヘッポコ天使な。私はしのぶちゃんの運命を守る。運命は絶対。これなら当たって。これなら当たって。そんな。
私は信じない。マヤ、しのぶちゃんいたの？マヤのバカ、あなたの気持ち私知ってるんだから。妹の気持ち無視して放題と付き合って私が幸せになれるって、それ本気で思ってるの？お姉ちゃんなめないでよ。気もない男を妹から譲られて、そんなの幸せなわけないでしょうが。そんな、それじゃあ私はどうしたらいいの？自分に素直になればいいと思う。結局私たち3年も遠回りしちゃってたんだね。放題聞いて、まだちゃんと言ってなかったから。もう気づいてると思うけど、私あなたのこと好きだから。うん、知ってた。はあ、相手が悪かったか。さあマヤ、私は振られちゃったわ。次はあなたの番。放題はこう言ってるけど、どうするの？私はお兄のこと。でもマヤ様、混乱しているようですね。放題様、ここはあなたの愛でマヤ様の本音を引き出すターンです。はい、決めてください。放題様、ラストドキドキフィールド展開。
私お兄のこと好き、大好き。ずっとずっとちっちゃい頃から好きだった。かっこいいって思ってた。でもしのぶちゃんもお兄のこと好きだって分かったから、それで。両思いなんじゃ私が入る隙なんてないじゃない。潔く身を引くわ。おめでとう、マヤ。二人とも今度駅前の豆大福でもおごりなさい。それでチャラにしといてあげる。しのぶちゃん、お兄、私お兄と付き合う。おめでとうございます。お二人とも、お二人から運命の愛の力を感じますよ。どうやらお二人が結ばれたことで正しく天使の矢の効果が機能してきたようです。これで宝台様が不必要にモテることも、明日から女の子に嫌われることもないでしょう。私の役目は終わりましたからね。しのぶ様に習って席を外すとします。ピコロちゃん、ごめんなさい。ヘッポコ天使だなんて言って。気にしてませんよ。確かにここまでややこしい話になったのは私のせいでもありますし、私は恋のキューピッド。恋人同士を結びつけるのが仕事ですからね。それではお別れです。お二人に天使の祝福があらんこと。バイバイ。はいはい、ええ、無事終わりました。それで一つお尋ねしたいのですが、ターゲットの運命の相手って結局どなただったんですか？運命の相手は矢さえ当たればそのうち絶対に結ばれるんだから、そんなこと知っても意味ないと思うけど。いえ、ただの確認です。少しだけ気になりまして。ちょっと待ってね。確か上園しのぶさんだったかしら。あらあら、今調べたら上園まやさんになってるわね。ありがとうございます。上園まや様で間違いないですよ。それではすぐそちらに戻ります。運命を自分以外の手で決められてあなたは満足しますか？あの時はどうせ運命がある限り必ず正解を引くだろうと思って適当に言っただけだったのに。チャージショットの効果もあったとはいえ、まさか運命の方をねじ曲げるなんて。人間の力は侮れませんね。ああ、これがバレたら私すごいお仕置きされちゃうかも。どこかの誰かさんみたいに天使の力を失ってしばらく地上で暮らすことになったりとか。もしそうなれば意外と早くお二人と再会することになりそうですね。さて、それじゃあ帰るとしますか。本当に良かったのかな。ううん、お兄は最強の彼氏。それは難しいかも。お兄、難しいよ。だってお兄より最強の彼氏なんていないもん。
桜崎大好き。